きた？一個だけでいいの？でかいから。いいの？2個ぐらい作っていき。これでっかいね。そう、ほんまやね。ほんまやね。えらいちっちゃなったな。鮭？鮭。鮭美味しいね。一番美味しいの。まだご飯あるから。いや、結構大きかったよ、これ。お家帰っても食べてもいいやん。ね。私もうちょっとしたら帰ります。山椒さんも自分のもん作り？何が？ご飯余るし。いやいや。米さんもあっちのいただきたいわ。パン。あかん、パン足りへんからあかんあかん。パンはあかん。ごめんなさい。いえいえ。